のぶくん、緑が好き？俺も好きだな、緑。いけるね。あら？ねえ、のぶくん、見たいな。あ、一緒走るよ。見た？お兄ちゃん、すごい走るよ。そうですね、僕初めて BMX を見たのがストリートで練習していく人たちを見て、うわ自転車が回ってるよって単純にびっくりしちゃったんで、その時の僕が感じた衝撃を今の子供たちにも伝えていきたいですね。この子たちの将来も考えて、こうトップの選手の技を見せてあげることっていうのはすごい重要になってくると思うんですよ。そのなんか夢の一つを提案してあげるっていう形で、だから第1回からずっとショーをやらせていただいて、まあ、自分もたまたま始めたのはフラットランドだったんですけど、まあ、レースだったり今はストリートフラットランドも3種目もあるんで、まあ、子供がこう自転車が好きになってくれればいいかなっていう、まあ、本当はフラットランド行ってほしいですけど、まあ、楽しんでくれればいいかなっていう気持ちだったんです。もちろんもちろん自分も同じ4歳から、BMX に乗り始めて、3歳の時に補助輪を取って、4歳の誕生日の時にレースに出て、でちっちゃい子たちの気持ちはすごくわかるし、その中でも、頑張ってる姿っていうので、そう応援したい。あとね、一番の自分の願いは5歳までのランバイクルのレースの子たちが6歳で引退しちゃう、もしくは6歳になってもランバイクの試合に出て、もちろんそれはすごくいいことだと思うし、これからもランバイク楽しんでほしい。でもその同じレースで補助輪外してね、自転車乗るようになったら BMX レースがあるよっていうところをね、自分がやっていけたらなっていうのを考えて、でちょっとね、自分がちょっとだけしんどくてもみんなも頑張ってるから、だから一生懸命やれる原動力ですね。だからみんなに BMX の楽しさも知ってもらいたいし、スライダーの楽しさもこれからもエンジョイしてほしいし、そういう思いで続けてます。